か長谷川くん面白いなと思ったのがあのお寺に生まれ育って、でもう3歳ぐらいからずっと絵を描かれてて、そうですね、うん、で、でこの前お話しいただいたその仏教のバックグラウンドのもと、もう自分で修行をしてもう僧侶になられたんですね。実家は寺だったんで、幼少期から徳土樹海っていう、まずここの寺のものですよ、住民登録みたいなものがあって、でそれを小4の時にやってからは、まあ、あんまりそんな修行山行ってなかったんですが、あの大学入ってからあの春休み夏休みの、まあ、2週間ずつぐらいを、うん、まあ、比叡山に行って、うん、あの勉強し、それとはまた別で2年前に志度家業ってすごい荒行があるんですけど、荒行って、まあ、大変な、はい、修行が、うん、そこに行くと権利師っていう最低の位をもらうことができる、でそれを2年前に比叡山でやりまして、比叡山ってことは何、あの僕は天台宗ですね。天台宗っていうのを3派あって、はい、その中の天台新世宗っていう宗派にはなるんですけど、はい、結構面白かったですね。そのね、いろんな体験もあってこう作品の表現にも、ね、生かされてるってお伺いしたのでね、なんでやっぱり僕が感動した美術っていうのが、どうしてもその宗教性とエンタメ性とかその哲学性っていうものが満たれたところにある何かで、うん、だからそれが今結構かなり分離しちゃってるので、もちろんそれは分離して漫画とかアニメとかそれすごい文化だと思うし、哲学は哲学でもう体系化しててすごいとは思っているけれど、もっとそこがカオス化したごちゃっとした世界がやっぱりまだ比叡山とかなんとなくあって、うん、あの感じがちょっとなんか原体験として多分まだあるので、美術を21世紀的に再解釈するときに僕はそっちのルートでもう一個道がないかなっていうのを、まあ、探っていきたいっていうのは多分あるんですね。そこが面白いなと思っていて、ここから山を登りますみたいなっていうルートが、まあ、その一つ宗教の原体験のところなんっていうのが、ね、ユニークポイントっていうか、まあ、他の方にできないやり方っていうことですごいちょっとピッと立ってるなみたいな感じはあるじゃないですか、はい、すごくそこが私も好きで、ね、なのでその作品の、ね、プロセスもこれってパネルに対してアクリルを貼ってやって、でその中にも油絵ですよね、はい、油絵です、油絵のレイヤーがこうあって、はい、独特な表現を感覚体験値をもとにやられてるってこの話伺ったので、僕がずっと何て言ったらいいんだろうな、絵描いてる時ってめっちゃ楽しいみたいな感じで描いてる時なくてなるほど絵描くとき修行チックなんですけど、あ、特に今回のこの下3点とかはかなり楽しく描いた部類、この辺は、はい、部類なんですが、なんでちょっと結構ポップだし、わりかし俺の絵の中では明るめだし、主題もなんていうのかな、曖昧な感じなんですけど、その技法で、あ、はい、これ面白い技法だっていうのを発見したんで、今回でかいこの130号の絵を描いたんですけど、やっぱこうなってくるとどうしても自分の中でストーリー性を組み立てていかないと、はい、絵が完成していかないので、その組み立て作業はめちゃくちゃ自分の中で大変だったし、辛かったし修行っぽかったですね。なるほどいいかどうかはさておき、確かにこの小さいものが最初に来た時にここまで大きくする時に全然変わるじゃないですか。そうですね、ルールが変わる、もうルールが変わるし、はい、プロセスも変わるし、なので私この作品見た時に映画を見てるような多重レイヤーのストーリー性をすごい感じて、有限的な、なるほど、やっぱこっちから来たんですね。そうですね、技法自体はもう自分の中で一定数慣れてたんで、はい、あとはもう何を最終的にモチーフとして表現するかが一番大事な問題だったんで、それは大変でしたね。で、なんて言ったらいいんだろうな、僕今回の絵とかはかなり絶望してて、かなり絶望してたんですか、はい、というのは一回僕後戻りするよりもまずこれやっちゃって次どうするかっていうのを考える方が性に合ってるんで、例えばここら辺の赤とか、ここら辺の赤とかは全部アクリル板の向こう側の、裏側の赤、向こう側なんですよ、よく見ると分かります、透過してるんですよ、分かりますか、なんですけど、その赤を基本的には全面にもう一体バッて塗っちゃって、でそれが乾かないうちに、もう裏に貼っちゃって、でビスで止めちゃって、もう取れない状態に、でもう一回外したらもう図像がずれるから乾いてないんで、もう絶対動かせないっていう状態にしてから、じゃあこの絵どうしようって考えるのが僕の制作よくある手順 で、それがちょっとでかいのも相まって、もうどうしたらいいか全然分かんなくてなるほど、かなり絶望したんですけど、僕絶望って悪いことじゃないと思って制作において、そうですね、でどうにか今までやってきた技術が何も通用しない、どうしようっていうところから、打破を見つけなきゃいけないっていう延々たる作業、ずっとちっちゃいことちっちゃいこと一回いろいろ重ねて、ずっと嫌だったんですけど、最後ここら辺の人
を描いた瞬間に、うん、これね、この人そうです、ここに水面に映ってるんですけど、希望が見えますから、少しそうそう、水面に映った人と立ってる人がいますけど、あそこを描いた瞬間に、あ、はい、あ、なんとかなったかもしれないと思って、それまでずっと嫌だったんですけど、嫌だった、あ、じゃあ自分なりに制限をある意味与えて、ですですです、うん、だからその絶望って本当大事で、絶望って過去の自分の希望を絶たれてるってことじゃないですか。でも必ず進化するのであれば、その絶望は次なる進化の元になるので、いや僕本当にそうだと思ってて、うん、あ、だから毎回絶望して本当に新鮮に絶望するんですよ、うん、あの毎回絶望してるんで慣れてるかと思いきや、毎回新鮮に絶望してて、うん、なんですけど、それをやっぱ経た後の絵ってやっぱ自分の中でめちゃくちゃ変化があるし、うん、今までのものを捨てて、金繰り捨てていい絵を描こうっていうフレッシュさみたいなのが出てくるんで、うんうん、僕はこの一回絶望を経る行為が実は好きで、俯瞰した時に好きで、すごいわかります。もうそれってやっぱもしかしたら修行してきてるバックグラウンドがあるかもしれないですね。やっぱり同世代、今24です、24とか、まあね、若い世代の人って失敗とかやっぱり絶望とかはなるべく避けたがる、うん、それはまあ年齢に関係ないか、うん、と思うんですけど、やっぱりそこに立ち向かう、あえて自分をそこに追い込んでいくというか、うん、それってすごいいいですよね、うん、でその中にこの希望がやっぱり見えて、ね、自分なりに課したいろんなものが、まあ、未来とつながった瞬間っていうか、うん、遠い存在ですからね、まだまだ掴めてないですけど、うん、なんて言ったらいいんだろうな、僕前お話しさせていただいたかもしれないですけど、はい、僕本当に素晴らしい時間を経た作品っていうか芸術作品って、結局その人が人生とか人間とかに対して絶望していて、でもその絶望の中でその絶望そのまま表現しても、そんなもう見飽きてるし、うん、みんな分かってることだから、うん、そうじゃない、うん、絶望の中にでもどうにかして希望とか人類に対する愛を見出せないかっていう悪戦苦闘の結果が残された作品が、僕は芸術として後世に残るものだと思っていて、でそれもダンテとかそうだし、ゲーテもそうだし、あ、宮崎駿も僕すごいそれを感じるし、運慶快慶もそうだ、運慶とかも本当にそういうのを感じる、でそういう絶望の中での希望、ちょっとした希望、本当に一筋の希望みたいなのをどう見出すかっていう過程の中に結果として作品が生まれてくるっていうものだと思っていて、なのでそういう、まあ、かっこいい言い方したっすけど、僕はそういう作品がずっと好きだったので、どうしても制作スタイルとか僕の絵とかのモチーフもそっちに寄っていくというか、ぶっちゃけ明るい絵ではないんで、聞いててね、素晴らしいですよね。あとお話してて思うのは、やっぱり自分の憧れるスタイルの先人をきっちり見つけて、ちゃんと研究してらっしゃるじゃないですか。それがすごく大事、やっぱりね、新しいことって人類やれるようでやれない、まずは先人が歩んだ道、文脈をきっちり自分もね、なぞるというか習って、さらにそこに自分の進化があるっていう、このなんていうんですかね、掛け算とか関数的飛躍な組み合わせをどう組むかだと思っていて、デザイン家なんですよね。デザインを学び、アート制作をしっていう、でさっきも話してたんですけど、デザインって問題解決、でアートはどっちかというと問題提起で、プロセスが全然違うんですけど、でもやっぱりきっちりデザインを学ばれてるっていう意味では、非合理だったものを合理化する、そのプロセスはきっちり分かっていて、 でその中で逆に言うと、こういうまた新しい、いい意味での非合理というか、新しい問題というか、自分なりの視点を生み出すっていうのはすごい面白いですよね。そうですね、さっきおっしゃられてて面白いなと思ったのが、はい、まあ、デザインっていうのが一種非合理のところに合理性を見出す作業で、うん、アートっていうのは合理的だったものを一回ぶっ壊してカオス化させる作業だっていう話がすげえ面白いなと思ってて、でそれで言うと、やっぱりそのいろんなエポックメイキングな時代っていうのは、それをの行ったり来たりみたいなのがすごい激しかった時代だと思っていて、安定した合理性が長いところもやっぱり文化って衰退していくし、そうですよね、かといってカオスばっかだと、それも本当に多分乱世だし、なんかそこの悪戦苦闘みたいなのが、やっぱ悪戦苦闘が好きなんでしょうねあ、でもそれが自然じゃないですか。自然って必ずこう揺らぎがあって、何一つ同じことはなくて、私まあ仏教用語で諸行無常ってすごい好きなんですけど、やっぱり全ては変わっていく、移ろうものだし、なんかね、それを自分なりに感じられて表現されてるのはすごい面白いなと思うし、なんかイースの時代はね、人間ってこっちの端とこっちの端をこう行ったり来たりっていうか、この間で揺れてっていう生き物なのかな、本当に本当にそう思います。それはなんか、まあ、中庸っていう概念が、うん、仏
宗教だとありますが、あれもやっぱり両極と両極っていうものをまずちゃんと設定して、まあ、それを体験して、釈迦だったら苦行っていうめちゃくちゃ精神的に辛いこともやれば、若い頃っていうのは贅沢三昧だったんですね。で、あの二極っていうものを人類の人生の中でその経験したからこそ、じゃあその中間ポイントって何だろうっていうのがなんとなく導き出される。で、このプロセスがやっぱ大事なんだっていう一種の、 あの解釈があるわけですが、それって結構面白いのが、やっぱり社会を普遍して釈迦みたいなとかアーティストみたいな社会をちゃんと普遍しようとしてる人間っていうのは常に反逆になるんですよ、世界に対して。つまりどういうことかっていうのは、世界っていうのは常に揺り動いてるので、その中で中間ポイントをなんとか探し出そうとすると、どの時代でも絶対反逆的な人になるっちゃうんですっていう言葉をどっかで聞いて面白いなと思ったんですけど、なんで常にそのアーティストとかその社会の中でじゃあいかにバランスを取っていこうかっていう人を本当に突き詰めれば、逆に時代に対して反逆的になっちゃうっていう論理があって、まあ、それは面白いなと思ってるので、まあ、僕もそういう立ち位置を恐れずにやっていきたいなと思いつつ、ただしデザイン家なんで、社会に対してじゃあどうアプローチしていったら一番みんなに届くんだろうかっていうところも大事だなと実感ずっとしてるので、そのバランスは取っていきたいです。いいですね。なんか私結構好きな言葉なんですけど、矛盾と破綻を受け入れる。これって矛盾と破綻じゃないですか。バランスを自分なりにどうその時代で取っていくか、立ち位置を決めるって結構大事で、でその立ち位置さえも変化も恐れないっていうか、それがすごい大事。やっぱ二十何年コレクションしてると、もう時代の常識とかいろんなもの変わるじゃないですか。そうですね、それとあとやっぱ自分が見るその視点っていうのがやっぱり若い時って経験も少ないし、割とこうある部分しか見えてないとかっていうのは、だんだん少し視点を変えてみられたり、もしくは俯瞰して見えたり、もしくはあれこれはいつかのあの時の反復みたいな、それが体験として持ってるみたいなのもあるしっていう意味では、見られる視点を多く持つっていうか、考え方もちょっとなるべく柔軟に見ようとか、そうですね、そういうのあるのかもしれないけど、でもそれって私が成長が遅いからようやくそこまで行き着いたっていう話かもしれないし、そもそも常人っていうか一般人の考えの及ばないっていうか、そういうものを提示するのがアーティストの方の作る方の仕事でもあるかなと思ってるんですよね。だからなんかあれこれ何なんだろうみたいな、みんなお話を聞くと、あ、これそういうものを表してるんだとかぐらいまではぼんやりとわかるけど、作品をいきなりパッて見せられてよくわかる。やっぱりお話聞いてコミュニケーション取って初めてその世界の片鱗がちょっとつかめる。ただその受け手側の見方っていうのも問われてくるとは思うんですよね。作品だったり宗教に対して全く何も自分に、OS に何も入ってないと、入ってないとなんか心理的盲点で見えないんですよね。目の前に作品があっても見えない、それは受け手の側が見たいように見るっていうところってあるじゃないですか。そうなので、この前ここに来ていろいろお話聞かせていただいて、やっぱりなるべくね目の前の人にお話したいっておっしゃってたんですけど、より多くの人に知ってもらいたいなと思って考えてることとか、特に現代アートって受け手の素養というか、受け手がどう解釈するかでまたさらに進化していくものだと思っていて、これが人類の見えなかったものが見えるようになったり、認知の進化に一石投じるものだと思っていて、そうですよね、はい、だからなんかこれは絵として存在してるんだけれども、ここの裏側にあるその考え方、宗教があるから、宗教だったり歴史だったり、哲学だったり総合して現れてる、ここに現れている、そういった考えの現れとか、それを聞いたりするのが楽しい、楽しいですよね。まあ我々それが結構好きで、そうやって言ってもらえると大変恐縮でございます。だからその膨大な24年、逆に言えばさらに先祖も仏教をやられてきてるわけで、そういう流れの中に今この作品が欠片というか生み出したものとしてあって、これをその一端というか表質化したもので、そこの背景にある素晴らしいこう概念、哲学とか、まあさっきおっしゃられたように情報エネルギーの部分を知ると、から受けるものがまた全然変わってくるし、私この間それでチラッとお話しした、これを見てほらこの辺がビビビビビって、こういうとこもそうなんだけど、ビビビビビってしてるから、ビビビビビってしてるから、この線がね、線がね、この線がビビビビビってね、ビビビってなってるから、こういうのもそうだし、これを見てテクノ法要を思い出したわけです。テクノ法要ね、調べたら、聖恩寺っていう福井のお寺、私と同世代の仏教の お坊さん、朝倉さんって方が、存じ上げてるの、京都で学生時代を送ってたらしいんだけど、もう学生時代仏教が嫌で、音楽 YMO からテクノにハマって、
で DJ とか音響とかそういう仕事をやってた、はいはい、けどやっぱりお寺に戻ってその人々に伝えていくその仏教を法要とか花祭りとか人を呼ぶっていうか、うん、来ていただくのに、うん、そもそも昔は仏教美術っていうものがすごくエンタメチックだったんですよ、うん、昔は。でお経もねめちゃくちゃテクノがね合うの。いやそうだと思いますよ。いや本当に本当にそれであのビリビリを思い出してめっちゃ合うやん。なるほど、技法から音楽が見えてきたというか、そうそうそう同じバイブスというか、うん、そうですそうです、ね、そこはその人の映像も仏像に当てて本当にプロジェクションマッピングみたいにやってるってことですね。そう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 、その感じでやられているんで、でもやっぱりその当時仏教っていうのがそもそも哲学というか宗教形態として日本ではなかったものが中国から最先端のものとして輸入されたわけで、その時代を経るごとにもやっぱり技術最先端なものが、まあ、仏教美術っていうのも作り上げてたわけで、なってきたら21世紀の最先端のものと結合するっていうのは何の違和感もないし、むしろそれが一番ナチュラルな形態だとは思っているので、だからまあ僕も24歳なんですけど、まあ、子供の頃からデジタル世代というかディスプレイが身の回りにあった世代としてはそこら辺の発色だったりとかその体感値をもとにそれを表面上にアウトプットして、ただし奥にはその仏教的な宗教的な何かがあるっていうこの結合自体は僕の中でナチュラルだし、こういう絵を描くっていうところにもいい感じの融合点がないかなっていうのを探っている結果ではすごいわかりますよね。ディスプレイネイティブのの表現っていうとすごい納得がいく、このアクリルのレイヤーとこの質感、アクリルの上にまた油絵っていうのがこのね、ザラザラ感がない感じ、これは聞くと理解できますね。でなんでかっていうとそのさっき言った昔っていうのはエンタメだったって話があったんですけど、はいはい、そのエンタメ性を担保するためにやっぱり異世界観っていうのを頑張って作ってた、つまり今でこそ仏像っていうのはわびさびの象徴ですが、はい、やっぱり東大寺奈良の大仏にしても建立当時っていうのはとても金ピカだったし、で元々そうですよね、はい、いろんな宗教を見ても仏像を見てもでかい仏像なんていうのは金ピカに塗られてて、螺髪ってすごい真っ青だったし、建物も赤とか緑とか白とかその当時用いられる一番原色に近い岩石を砕いて場所を塗ってたわけで、それは何でかって言ったらそのケバケバしさを表現する、でその先に異世界観っていうのを表現する場だったわけですよね。ってなった時に今の21世紀的な異世界観って何だろうっていうのを、まあ、考えてみたら、デジタルっていうのをデジタルとかディスプレイっていう話にも行くけれど、ただし僕もスマホが日常だったわけだから、スマホのその先には実は日常しかない、逆に言えばアナログのこの絵の具とかも小学校でずっと使ってたから日常でしかない、つまりこのデジタルとアナログっていう二項対立の中間にある謎の狭間みたいなところに今その異世界に対するうんみたいな不思議みたいななんだこれっていう謎の領域がまだギリ残ってると思ってて、そこにもう一個21世紀的な世界観の再解釈っていうところの道筋がなんとなくあるんじゃないかっていうのが思ってることなんですよね。確かに、ね、これからメタバースとか言われるけれど、それが日常になってた時に、ですですです、逆に今のアナログの部分がものすごく異世界になるかもしれないし、ですですです、その辺の視点で常に探っていく、そこの異世界部分をきっちり見定めていくって結構大事、ここ今一番揺れ動くタイミング、そうだと思います。やっぱりデジタルの向こう側、ディスプレイの向こう側にはすごいもう今のクリエイティビティとして最強の異世界が作られていて、ただしもう異世界ではなくて僕たちにとっても日常だし、やっぱり遊びとして接続されてるわけで、あそこには多分その1000年前の人たちがなんだこれって思ってたケバケバしさとかにはないルートなはずなんですよね。もっと感覚が別になっちゃってるから、別のところにその異世界観の表現っていうのがあるんじゃないかなとは思ってますね。そう言われないとぼんやりとどんどんダラダラとメタバースの皆さんきっとそうね、徐々に感覚がだんだん変わっていって、でも変わったことに気づかずに、そうやっぱり自分の中にちょっとした違和感を持つものを大切にするっていうか、あとみんなの行かない方に行かない方に行くとか、やっぱり大切なのかなね。面白いですね。ただ僕もそういう最先端の技術、メタバースはメタバースの面白い概念だと思ってるし、ああいうのはちゃんと勉強した上で何ができるだろうっていう考え方が大事だと思うんですけど、確かにね、いや面白いですねこのね作品、ずっと見れちゃうんで、いや嬉しいです。やっぱりね、それこそ一瞬凡人の話が一瞬だけ出たんですけど、左下とこいつが凡夫です。凡夫ってあの凡人の凡に夫って夫って書いて凡夫って、仏教用語で一般人っていう意味なんですよ。僕があいつですね。僕はあいつだと思って書いてます。自分はボンプと思って。いやボンプです。いやボンプ
ていうのはつまり結局こうやって群れることか他人にすがることでやっぱり生きていくものだと思っていて、群れるとすがる、そのすがった先にあるものっていうのはその時代のその時代のやっぱ自分をちゃんと生きてた、自分でちゃんと決断して価値観を持ってた人だとは思うんですけど、まあ、っていう人がそこにいて、面白いですね。でその向こう側には別の世界っていうか、ここはまだ生きてる世界なんですけど、なるほどなるほど、それとはまた別の世界っていうのがあって、まあ、全然その向こう側に人間がずっと考えてるイメージとして出てくるんですよね。すごい水平線の向こう側ぐらいに人が何かいるっていう感覚は俺分かるんで、批判の世界ですね。あ、かもしれないですね。面白い。じゃあタイトルがまさにこれ、そうですよね。そうです、恥ずかしいですか。懺悔、雷合、祈り、あるいは地平線って感じ、まさにそれですよね。言葉によっちゃちょっと恥ずかしいですけど、言葉が強くてね、まあ、強いですけど、作品で表現してもらうと、あ、なるほどっていう。そうだから、アートの見方って結構面白くて、タイトルとこの英語というか、ちゃんと自分なりに組み立てて、やっぱり言葉も大事にされてるのかなっていうかね、先人の詩人だったりとか、いろんな人も、好きです、哲学者とかも影響を受けてるから、結構無題で終わらしちゃってる人もいらっしゃるので、確かに確かに、そこできっちりね、自分の言葉を作ってるのはすごいなと思うし、素晴らしいですね。これが公開する頃はもう終わっちゃってるんですけど、ぜひこれからもね、続けていただいて、頑張ります、修行して、楽しみにしてます。まだね、24歳ですからね、はい、精進してまいります。だから来年芸大終了ですね、そしたら終了点でまた見れるかな、的なエキシビション楽しみにしましょう。今後も頑張っていきます。はい、頑張ってください。すいません、この度ありがとうございました。ありがとうございます。すいません、お時間いただきまして。